皆さんこんばんは、ナナミです。今日は公園に行くのでそちらの準備をやってみました。それではビデオスタート。今日はお外なのでちょっと日焼け対策、 RMK のロングラスティング UV ベース、これはね下地なんだけど乾燥を知らずで塗れる下地で、しかも酸効果も割と高い方なのでこれを塗ります。これなんか乾燥しないやつってなかなかレアなので、そうだけど皮脂崩れとかも防止してくれるようなやつ、本当に優秀なんだけど、サイズが結構ちっちゃいので量が減るのが早そうな感じがします。こんな感じのサイズ感だから酸っぱい感とかそういうのも一切ないんですよ。肌がこう柔らかい感じになります。ファンデはティルティルのピンクの方ですね。これは SPF50 の PA3+ だからこっちを使います。あの赤い方がねあれがついてないのかわかんないけど表示されてないのね。長時間外に日に当たるからこっちにします。でこっちの方が赤よりあのマットっぽいような感じかな。赤の方がもうちょっとなんかみずみずしい、みずみずしいまではいかないけどもう少しソフトな感じがします。すごいよね、最初はさピンクが流行ってたけど今ほとんどみんな使ってるの赤ですもんね。まあね、私もね赤の方が好きなんだけど実は言うとそう赤の方がなんか好みですね。こっちの方がもうちょっとこうマット感が強いような感じだから、はい、こんな感じで仕上がりました。エレガンスのパウダーを使います。マスクよれしたくない時はねパウダーをマスクにつけるのもありだということを聞いて、そんな技あるのと思って、すごくない？マスクの内側につけるだけだ。やっぱこれなのよね、毛穴も綺麗に隠れてサラサラになるし好き。新しくさ買ったんだけどこれ結構大きくてよくない？前のやつがねちょっとちっちゃくて香りがこうつきすぎちゃう感じだったんで買いました。これスイーツスイーツのアイブロウワックスこれしか使わんやん最近、これの色にハマってしまってて、まあ3も使いますけどこれか3かみたいな俺か俺以外か楽楽っていうところ、このワックスだけで仕上げられるっていうところが気に入ってます。少し長めに引いてます。今日はできました、このような感じですかね。ちょっと長めに引いてみました。じゃあ眉マスカラですね、シェイパレ。これで眉毛が私地がね結構強い色なのでこれで薄くします。でも最近本当にデパコスっていうデパコスそんなに買ってなくって、久々にコスデコのファンデーション買いました。まだ頼んでちょっとなので届いてないんだか、使うの楽しみ。ファンデーションってやっぱちょっとね色が問題があるからネットで買うと怖いんだけど、18種類います。もうねカラバリがこれも今回のコスデコのファンデ自体使ったことないので楽しみにしてる。はい、 OK、 こんな感じ。じゃあそしたらデイジークのシャドウパレット11番チョコレートファッジ、こちらを使います。これ見た目が大優勝だよね、パケがね。これでチョコレートの香りとかしたらやばかったねかつてのあのルナソルのチョコレートパレット思い出させる感じ。で続いて隣のこちらを塗ります。でこれ隣のカラーを塗っていきます。発売予約当時はねこれ入荷がね3月ぐらいになっちゃってたのよ、私が知ってる限りだと。で下はこことここを混ぜたカラーを使います。はい、こんな感じ。これをラインを描くところに塗っていく。はい、こんな感じで塗る。こういう OK、 結構太めに入れました。そしたらここの
ラメを取って上まぶたにつけます。全体的にキラキラーっと。いつもは結構真ん中だけにのせることが多いんですけど、今日は全体的にのせました。で、今度下まぶたの目頭側に一番最初に塗ったベースカラーをここにのせます。はい、こんな感じでここにのせました。はい、そしたらラインを描きます。これはラブライナー。まつげの隙間を埋めていきます。で、目尻もさっき描いたラインに沿うように塗りました。つけまを完成させたので、今度スックのマスカラ、これで下塗ります。まつげが本当に少ない。なんかこう、あんまダマダマにならないように軽くつけました。はい、OK。 ローズシャドウ、スイーツスイーツですね。で、鼻先、ここが結構大事で、ここ濃く塗ってます。鼻先あんまりいい形してないから、ここは自分で描いちゃう。はい、こんな感じ。で、そしたらハイライトはエクセルを使います。鼻先はね、あの指で塗った方がちゃんとつきます。あとはブラシで目の横、そして頬のところ、顎を、とあと上唇、これもすごい綺麗でしょ。このエクセルのハイライト綺麗なのよ。綺麗なの。マジでハイライト本当に最近渋滞しすぎてて、全部使っても全部いいから、全部いいしか言えない。ダメなっていうか、ダメなハイライトなんて多分あんまないと思うけど、本当にいい素材ばっかり。はい、じゃあそしたらこのオレンコスの03番、これね、マット系のチークなので、そんなにこう乗せない方がいい。ほんとふんわりちょっとだけ乗せました。 OK、 そしたらリップ、このスックのコンフォートリップフルイドフォグ102番、こちらを使います。こんな感じのカラー、くすみピンクっぽい感じ。色味かわいいでしょ。これちょっとベージュっぽいだけど、くすみが効いてるようなカラーですね。ごめん。で、ちょっとリカフロッシュの06番も重ねたい、内側に。で、なんでこうやって重ねるかっていうと、内側にティントをのせとくとね、結構取れにくいのよ。自分の好きな色と混ぜ合わせて、混ぜ合わせる前のね、色が好きだったら全然やんなくていいんだけど、私はこの混ぜ合わせたから好きなので、これで完成です。前髪を空気入れといたので、そのままコテで流れるようにします。今日はストレートで行こうかな。天気がマジで危うくて大丈夫かな外行くとか言ってるけど大丈夫でしょうか。そう、私の通っている美容室のイズムの金木さんに、ここをあの結んだ時に可愛くなるようにね、切ってもらったの。ここ、まあ、今日は結ばないから関係ないんだけどそういう風にカットしてもらいました。これかわいいんだよね。はい、ということで前髪をちょっとカーラーで空気入れたので、まあ流す程度で、はい、固
手で。はい、ということでこんな感じで仕上がりました。どうでしょうか。公園に行くということなので、そんなにこういつもみたいにギラギラさせなくてもいいかなと思ったんでエクセルのハイライトでツヤンっていう感じで仕上げてみました。ね、デイジークのアイシャドウパレットなんだけど、11番のチョコレートファッチ、これ見た目もめっちゃ可愛いんだけど、すごい使いやすくって、そうブラウンがこう統一して入ってくれてるので普段使いしやすいというか、ラメとかも綺麗なんで、メイク動画に多分1回しか出してなかった。最近だと再販も始まったかなと思ったので、また使ってメイクしてみました。で、最近買ったこのカーラーがね、こっちが私の前髪には太さが足りないということに気づいたので、こっちにしてみたんですね。 Amazon でこれも買ったんだけど、これがすごい良くって、髪の止まりもこういうピンとかなくてもしっかり止まってくれるし、私みたいにちょっと髪の量が多くってもこう対応できるカーラーだなっていうふうにおー思いました。ここにあの空気を入れたいので、そういう時に使いやすいので、これ良かったこの今日つけてるピアス、シーンのなんだけど、これもすごい可愛いでしょ玉がこう耳たぶの下から出てくるような感じ、可愛いの。はい、ということで、何か気になるコスメあったらぜひぜひチェックしてみてください。それではこの動画が良かったらグッドボタン、そしてチャンネル登録はこちらからよろしくお願いします。バイバーイ。